こんにちは、みなみです。はい、今回はですね、山梨チャンネルピアリーダー就任の記者会見から約7ヶ月が経ちました。本当に、これまでの動画たくさん見てくださってありがとうございます。見てて楽しいっていうコメントとかもたくさんいただいて本当に嬉しかったです。ということで今回は、YouTuber らしくドッキリをしていきたいと思います。詳しい内容はスタッフさんからちょっと話していただこうかなと思います。はい、今回はなんと山梨県知事にドッキリしようじゃないかということで。やばいってやばいって山梨県知事が出張してるんですよ、はい、ちょっとねいらっしゃらないんですけど、リモートでドッキリしようじゃないか。県知事は普通にみなみちゃんがね動画に出てくるからそこでおしゃべりするってことだけだと思ってるけど、そこにみなみちゃんと一緒に作った山梨チャンネルのオリジナルクイズ、はい、これを出題して県知事に答えられるかなって仕掛けるドッキリですね。イエーイ。嫌なドッキリではないので、ちょっと仕掛けさせていただきたいと思います。そうね、視聴者の方は、県知事がどういう反応をするのかと、あとクイズも、お楽しみにしていてください。はい、ということで実は今回みなみちゃんに向けたドッキリになります。山梨チャンネルでみなみちゃんってあんまりドッキリ受けてないんですよね。なんでここやっぱり YouTuber なんでしっかり、ドッキリ企画をね受けてもらいたいなと思ってスタッフから今回企画しております。ということで、今回ですねみなみちゃんは山梨県知事がリモートでいるって思ってるんですけど、こちらねスタッフがサプライズゲストで大物芸人さんを呼んでおります。でその方がリモートの席に座って待ってます。みなみちゃんは県知事が座ってると思ったら大物芸人が座ってるんでね、そういう時にどういうリアクションするのかっていうのを視聴者の方にはぜひ楽しんで見てもらいたいなと思います。それでは行きます。はい、じゃあドッキリ仕掛けていきたいと思います。はい、今県知事がリモートで待っております。どうしました？いや、席についていただいて。こんばんは。びっくりした。こんばんは。どうも、よゆこの浜口です。秋野です。はじめまして。はじめまして。サプライズです。どうも。どうしました？なんだと思ってたんですか？県知事に、はい、私がドッキリを仕掛けるっていうつもりで来たんですけど。県知事じゃないんですよ、我々なんですよ。すいません、県知事じゃなくて。もう言葉が出ない。スタッフさんがなんか我々をみなみちゃんが喜んでくれるということで、はい、プラズゲストで来たんですけども、今からでも県知事呼んでこようか。みなみちゃんは今いくつなの？おいくつ？14歳です。14歳。14歳でよい子をどこで知るの？テレビで見たことがあります。本当？よい子さんにご協力いただいてちょっとサプライズをさせていただきましたけども、実はみなみちゃんの県知事に出すつもりで山梨チャンネルに関するクイズ用意させていただいてるんですね。せっかくなんでよい子のお二人にちょっと解いていただこうかなと。県知事さんのやつと県知事さんに出すようなやつ出してよ、俺らも答えるから。はい、ちょっと出させていただきます。正解数に応じてちょっと山梨の名産品をちょっとプレゼントさせていただきたいなと思います。準備はよろしいでしょうか？いいよ、ずっとええよ。多分準備整うのは多分みなみちゃんで。そうですね。まず1問目。はい、はい、山梨チャンネル PR リーダーに就任した1本目の動画でワイナリーを訪れたみなみが一緒に出演したカイ君という男性にしたドッキリの内容は何？長くてすいません。さすがにそれは分かれへんな。選択肢が3つあるのでここからちょっと選んでもらって。はい、はいはい。まず1、ワイナリーに落とし穴ドッキリ。
グー。じゃあ、この2、ワイナリーの店長が南にドッキリ。うん。3、ワインを急に飲み始めるドッキリ。わあ、ワインを急に南ちゃんが。はい。まあ、ドッキリやろ。4番のカイ君にミツバチがたくさん入った手袋。4番はないです。4番なかったか。4番ないですね、ちょっと。まあ、お酒飲むっていうドッキリはな、未成年やし。うん、落とし穴はえげつないからってことは、あと何が残ってんだって店長が南にドッキリ。あ、そっちじゃない、店長が南にドッキリ。2番の店長が南にドッキリ、ファイナルアンサー。店の授業生ファイナルアンサーもういいな。あの、これ何ですか。マイクです。マイクですか。はい、皆さんそんなしてなかったけど。ファイナルアンサー、ファイナルアンサー。はい、正解は2番ではなく3番の、ワインを急に飲み始めるドッキリでした。あの、実際にはあのブドウジュース。あー、なるほど。はい、ワインと見せかけて飲んでました。どんなか反応してたの、カイ君は。なんかみたいな。ワインとか飲んだりされますか。ワイン飲みますよ。ワインセラーもありますよ、冷蔵庫。甲州の色飲んでましたよ。白が美味しい。ああ、あの透明っぽい。わからへんのけど。おすすめしてるやつとかあるの。勝沼っていうところにワインセラーがすごいいっぱいあるんですけど、うん、そこの限定のワインとかがたくさんあるんで、ぜひあの興味あれば調べていただけるといいかなと思います。そこのワイン探して飲んでみます。お願いします。それではじゃあ2問目にしたいと思います。はい、山梨チャンネルスタッフのお年玉企画で南がプレゼントされたものは温泉旅行、お買い物と、あともう一つは何。これもまた選択肢が3つあります。はい。1、乗馬。すごいな。2、スカイダイビング。お、3、梅干し大食い。梅干し大食い。はい。私梅干しが好物なんです。あ、じゃあ4番のスカイダイビングしながら。4番はないんです。分かってはるスタッフやったら、そんな梅干しちゃうの、うん、いや梅干しじゃないか。梅干し、うん、3番の梅干し。ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。はい、正解は1番の乗馬です。全然当たれへんな。乗馬やったの。はい。嘘、そうなんや。乗馬、趣味とかでってこと。いや、初めて馬に乗りました。乗馬なんかやらせてくれんのか、すごいな。さすが PR 大使。楽しかったです。山梨にそういうところがあるの、乗馬できるところが。はい、結構たくさんあります。あ、そうなんや。そんなにあんねや。怖くなかった。怖いっていうか、なんか楽しみで見て、ちょっと走ってもらうときにちょっと怖かったかなってなります。スピードが上がる。走るまでやったんや。すごい、はい、ちょっと駆け足ぐらいまでやらせてもらった。スカイダイビングは。スカイダイビングはあの私できません。やらない。はい、じゃあ3問目いきます。はい、スキーに初挑戦の企画の時にインストラクターでついてくれたテンションが高い男性のニックネームは何。もう絶対分かれへんようなもんだよな。いやでもすごく面白い方なんですよ。1、武田信玄。なんでよ、すげえ。ニックネームなので。2、うん、ビビデバビデブー。わ、すげえ当たらないな。3、ジョージクルーニー。ジョージクルーニー。はい、ジョージクルーニー。それは何だ、みなみちゃんがつけたのあだ名。いや、その男性の方が自分でこうニックネームとして。あ、はい、こう呼んでくださいって。はい、まあそういうとこのこうお調子者の人な感じやったらジョージ・クルーニーって呼んでくださいよな。いいそうやな。3番じゃないかな。3番で、うん、はい、ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。はい、正解は3番のジョージ・クルーニーさんです。すごい、当てれた。なんでジョージ・クルーニーなの。え、私もわかんないですけど。教えてくれへんかったんや。はい、まあ、よい子さんの好きなアウトドアとか教えていただきたいです。僕ハングライダーが好きです。浜口さんは。あ、俺森付きとかやったことある。
盛り付き、こういうあれをつけて餌をあげたことはあるんですけど。そうそうそう、その餌をあげて、こういうのはね、あ、寄ってきた魚をパッてつくのやったことないやろ。ないです。教えてあるわ今度。ぜひ、うん、いいですね。4問目、はい、みなみがフルーツ園で撮影した時に作ったのは〇〇飴ですが、この〇〇に入るフルーツは何でしょうか。1、桃、はい、うわ美味しそうやな。うまそう。2、いちご。いちごはな、あるな、あるあるある、売ってる売ってる、うん、3、ぶどう。あ、出た、ぶどう。ぶどうなんかあんねん。一番美味しそうな一番にします。はい、わかりました。じゃあファイナルアンサーで。ファイナルアンサー。はい、いや、ちょっと帰ろうかな。あ、帰ります。あの、押したけど違う答えでも。あ、桃にしちまう。はい、もう桃で、じゃあぶどう。あ、わかりました。ファイナルアンサー。ちょっと待って、考えるわ。俺やっぱイチゴにするかな。俺このまま。イチゴですか。あ、わかりました。正解は、はい、3番のブドウでした。大変かった、よかった。そうですね。なんで最後ファイナルランサー聞いてくれへんねん。そうですね。ブドウか。合わないしってブドウやん。結構大きかったです。巨峰？お祭りとかでいちご飴とか見たことあると思うんですけど、ぶどうもすごく美味しかったです。やってみよう。じゃあ次、ラストの問題になります。あ、当てたの、まだ1個しか当たってへんで。そうですね、山梨県の名産品紹介でみなみが紹介したカレーパンの形は何でしょうか、という問題です。形、はい、1、はい、ぶどう。お、ぶどう。お、2、富士山。え、あ、富士山。富士山。3、河口湖。河口湖。あれ、でもあれメロンパンの富士山の形した、俺メロンパンか何かはどっかで見た。カレーパンやったんかな、あれ。カレーパンです。中にカレーが入ってます。そうか、カレーパンですって今言ったよ。カレーパンです。うん、富士山じゃん。じゃあ富士山なんじゃないの。今カレーパンですって言った。言ったやべえって顔してるから。富士山や。はい、富士山でお願いします。ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。はい、正解は、タカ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 タ、富士山です。どうぞ。ありがとうございます。さあ、ミスった。よっしゃ、名産品ゲットや。せっかくだから富士山カレーパンをお送りしますか。そうですね、めちゃめちゃ美味しいです。もう楽しみにしてるわ。楽しみにしててください。ありがとうございます。はい、クイズ以上になります。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。いや、本当にびっくりしました。繋いでる方は間違えてるのかなとか思って。最初間違えて繋いで、はい、よいこチャンネルの方繋いがってるで、どうもない。はい。どんな間違いだって思ったんですけど。ありがとうございました。ありがとうございました。またどこかで会えるの楽しみにしてますね。はい、ぜひ山梨お越しください。一緒にスカイダイビングとかしたいんですけど。スカイダイビング。本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。楽しかったです。こちらも楽しかったです。我々楽しかったです。またね。はい、ありがとうございました。バイバイ。はい、ということで、はい、ちょっとサプライズでしたが、無事に良い子さんとの撮影も終えまして、2020年度の動画これで最後になります。振り返ってみてどうでしょうか。いや、まず今日の本当にびっくりしました。私かけることの方が多いのでドッキリを、うん、だからなんか久しぶりにガチでびっくりしました。でもよかったですね。はい、やっぱよい子さんおしゃべりとかうまいね。面白かったですね。記者会見を最初にして、そこから動画出してどうでしたか。まずここの場でね、PR にリーダーに就任して、最初はもうマジで実感とか全くなくて、でもその新聞に載せてもらったりとか、親戚とか、あと友達とか、学校の先生だったり、もういろんな方からすごい、うん、すごいねみたいな声をかけてもらって、動画もたくさん投稿してきて、結構あっという間でした。7ヶ月って聞くと、うん、結構大きいなって思うんですけど、もっと短い間だったような気がします。
よく山梨チャンネルの動画見返すんですけど、もう一回したいなっていう経験とか、あともう一回行ってみたいなっていうところがたくさんありました。本当に楽しく撮影ができてよかったです。今後も山梨チャンネルたくさん動画がアップされると思うので、ぜひチャンネル登録してお待ちください。